Oh dear. Come on. Oh, can I at least buy one? Oh, and they've got. I don't really know. I guess if you don't, you know, violent gangs seem to disappear, but since they soon might, so halfway. Alright, come on, come on. It. I might as well. いらっしゃいませ。うまいな。That delicious meal. ありがとうございました。I'm not totally sure. So that's something that's been, taken care of.I guess I need to return, I guess. There, but I might have to eventually have a fight somewhere along the way. It's a weird place, cannot get inside. I'm gonna use this route instead. Maybe a bit longer. But not very much so. しばらく寝てろ。This is new side mission. ごめんなさい。いいですか？ちょっとお聞きしたいんですけど、今ってその何年でしたっけ？何年かってのは？だから今は西暦で何年かなって
2016年だ。2016年？本当に？やっぱりそうですよね。やったー、うまくいったんだ。そっか、じゃあここは本当に1年前の過去？そしてこれが1年前の私？あ、確かに今よりちょっと胸小さいかも。なんだ、何を言ってるんだ。あ、やだ、すいません、一人で盛り上がっちゃって。ん？実は私ね、なんとたった今1年先の未来からタイムリープしてきたんです。タイムリープ？ええ、2017年から時空を超えてね。何を言ってる。あ、伝わりませんか。そっか、そもそもタイムトラベルとタイムリープの違いから説明しないとですね。タイムリープっていうのは、今の自分の意識が別の時間の自分に乗り移るってことなんです。ほう。で、タイムトラベルの方はタイムマシンとかで時空を移動するでしょ。例えばおじさんがタイムマシンで昨日に行くと、昨日のおじさんとマシンに乗ってきたおじさん、その二人が同じ世界に同時に存在することになっちゃう。でもタイムリープは今のおじさんの意識が過去の自分に乗り移るだけだから、常に世界に一人。どうです、わかりました。ああ、完璧に理解した。つまり私の場合は2017年の意識がこうして1年過去の自分の体に乗り移ったわけですよ。1年もタイムリープするなんて自信なかったけど、果たしてすごい。そうか、なるほどな。じゃ、邪魔して悪かった。あ、え、なんで？ちょっと待って。ん？私、今結構すごいこと言いましたよ。普通もっとこう、いろいろ聞きたくなりません？わかった、もう少しだけ付き合ってもいい。よかった、そうこなくちゃ。私、ミクって言います。俺はキリュウだ。わかりました、キリュウさんですね。とりあえず、なんというか、キリュウさんは私がタイムリープしてるのを信じられないってことですよね。その、お前が1年後から来たってことか。まあそうだ。じゃあどう言えば信じてもらえるんですか。いや、そう言われてもな。ってことは、お前は1年先の2017年のことを知ってるんだよな。なら、その間に何か変わったことは起きたか。変わったことって何か大事件とか？結構急に言われても思いつかないですね。もう少し具体的に聞いてもらえます？そうだな、例えば。未来の万馬券の情報とかはないのか。なるほど、そっか、未来からタイムリープできるならそれをやらない手はないですよね。でも今回は気がつかなかった。よし、次のタイムリープで絶対それやる。ありがとうございます。私、キリュウさんのおかげで大金持ちになれます。次のタイムリープではか。うまいかわし方をするもんだな。へえ、そういうつもり。
りじゃないですよ。まあ待て、今思ったんだが、未来のことをどう言われたところですぐに確かめようがないな。何か他に証拠として未来にしかないもんとか持ってたりしないのか。あ、例えば未来の日付の新聞とか来年発行の100円玉とか。せめてそういうのがあればもう少し説得力がある。さっきも言いましたけど、2017年から来てるのは私の意識だけなんです。つまり証拠は何もないってことか。今ある証拠は私の言葉だけです。あとは私の目を見て信じてもらうしか。わかった、信じてやるよ。え、本当ですか？そうでも言わないと話が終わらないんだな。俺もそこまで暇なわけじゃない。そんな言い方あります？それにお前も何か目的があって2016年に来たんだろ。邪魔しちゃ悪い。別に目的なんてないですよ。私がタイムリープできるようになったのは本当につい最近で、なんで急にそんな力に目覚めたのかってまだ自分でもよく分かってないんです。だから今はいろんなケースのタイムリープを試してるとこなの。なら何か進展があったら俺にも教えてくれ。じゃあな。That is taken care of. But that side mission will continue as well. It's too bad. Let's conclude this idle mission.ん？あれはミサ。するとそばの男があいつの憧れの先輩か。あの、私どうしても先輩に聞いてほしいことがあって。急にどうしたんだよミサ。聞いてほしいことって。あの、中学の時私がアイドルになりたいって言い出した時のこと、先輩覚えてます？ああ、覚えてるよ。テレビで沢村遥の引退ステージ見たからだよな。それでアイドルになりたいっつって。ミサがアイドルに憧れたきっかけは遥のあのステージ。あの時周りのみんなは私のこと笑ってバカにしてたけど、先輩だけは違いましたよね。それからもずっと応援してくれて。実はその私、あの時からずっと先輩のこと。これ以上俺がここにいちゃ野暮ってもんだな。気づかれないうちに離れるか。ん？おうおうおう、なんなら踊れ。見せつけおるの。こがなとこでちちくれようて何のつもりじゃ。なんです？ちょっと今大事なところなの。あっち行ってよ。勝手に見せつけようてあっち行けた。そいつはわしらに言うたんかの。おお、ほっとくわけにもいかねえか。おお、男の方に用はないで。姉ちゃんだけわしらに付き合えや。ほうじゃ、踊れは邪魔じゃ。痛い目合わんうちに消えるんが利口じゃと。わかりました、すいません。え、先輩。いや、
ミサさ、この人たちもそんなに悪い人じゃないと思うし、俺来年受験だから怪我したくないし。嘘、ちょっと本当ごめんな。先輩、やだ、置いてかないで。姉ちゃん、ええからほっとけ。彼氏、あんた捨てて逃げよったんで、あんなんよりわしらと楽しもうや。いや、絶対に嫌。あんたたちなんか、あんたたちなんか。あ、なんじゃおっさん。おう、邪魔すんなこりゃ。消えろやおっさん。邪魔なのはお前らの方だ。間が悪いにも程があるぜ。この子をナンパしたけりゃ俺が相手になる。なんじゃこいつ。くそ、しゃあないわ。すぐに後悔させたって。ほら。 At this point this has become the norm or the main formula. You see the fighting missions or all delivery missions. Sometimes those two mingle mostly with each other.But whatever the case is, okay, these bastards are pretty brutal. These guys are pretty tough. That settles it. ちょっと待てよ、おっさん。わしら人に頼まれて。そこまでにしてくれる？もう十分でしょ。遠藤さん、何？どういうこと？あの女、ミサのマネージャーってことだったな。彼らには私が頼んだのよ。ミサの告白を邪魔するようにってね。何？案の定、憧れの先輩は臆病者の本性を見せた。これで恋の病も治ったでしょ、ミサ。遠藤さん、私東京に行く荷造りまだしてないんです。これから急いでやらないと。そうだね、それがいいよ。ミサ、もうあの子に近づかないで。桐生一馬さん、あんた俺のことをやっぱりそうだったんだ。この業界であなたの顔を覚えている人は多いわよ。沢村遥引退の原因になった元ヤクザでしょ。なんであなたがこの町にいるかは聞かないけど、もうミサには構わないで、このまま未練なく東京に送り出してあげたいのよね、先輩。何？まさかお前もこの茶番に一枚噛んでいたのか。ええ、そもそもこの筋書きを書いたのは全部この僕です。彼らは僕のクラスメートです。遠藤さんもそれに従ってくれただけなんですよ。ったく、えらい目に遭うたわ。みんなごめんな。今度飯をおごるから、それで勘弁してな。おう、おいじゃあの。説明してもらえるんだろうな。説明になるかどうか分かりませんけど、僕は誰よりもミサを応援してきました。彼女がどれだけ厳しいレッスンに耐えてきたのかも知っています。だからこれからアイドルになる彼女が
こんな僕なんかに告白しちゃダメなんですよ。彼はミサが自分の気持ちに気づく前からずっとミサのことが好きだったのよ。それじゃお前はミサの夢のために自分から悪者になって身を引いたってことか。あいつの夢を邪魔したら僕は後で自分が許せなくなります。もし僕がミサと付き合ったとしても、いつか彼女もきっと夢を諦めたことを後悔する。ついこの間遠藤さんからミサの僕への気持ちを聞かされて、正直すごい嬉しかった。だから演技だとしても彼女からの告白を断って傷つけるなんて僕にはできそうになかった。それでこんな茶番を。僕がミサに愛想を尽かされれば彼女は傷つかずにまっすぐ夢を追うことができる。僕は彼女にどう思われたっていいんです。それで全部うまくいくなら。好きな女のためとはいえなかなかできることじゃねえな。キリュウさんでしたよね。もしこの後彼女に会うことがあってもこの話は内緒にしてもらえますか。俺の本音を言えばありのままをミサに伝えてやりて。だがどうやらよそ者の俺が口出す話じゃないらしいな。ありがとうございます。それじゃあ。ありがとう、キリュウさん。これはほんの気持ちよ。口止め料か。ただの気持ちだってば。でもあなた有名な極道って話だったけど、思ったより話せる人でよかった。そうか。あんたも見た目よりは優しい。ミサのこと面倒見てやってくれ。もちろん。そういやミサはどこに行った。ショック受けて走ってったきりだが。ん？ミサいつからそこに。おい待て。Because that's going to be all for this video, and we'll continue with the side missions in the next one. Still Haruto and Kiyomi-chan waiting all the time while I'm playing around with Kiryu Kazuma. But as I've said, time to continue in the next video. Thank you for watching.